どうも皆さん、ホラー系恋愛ゲーム考察シリーズの動画を投稿している勝海と申します。本日は私が個人的にプレイしておすすめだったゲームを紹介したいと思います。こちらビットブラスター XL どういうゲームかと申しますと、画面を見ていただいてたら分かると思うんですが、シューティングゲームなんですよ。で、これでオートファイア、自動で、ボタンを押したら撃ってくれる、連打しなくても撃ってくれるよっていうやつを押して、で、操作は簡単。十字キーとオルトとコントロールだけですね。というわけでやっていきましょう。このハイスコアを競うゲームなんですよ、要は。で、これ、勝手に、動いちゃってるんですね。機体。なので、うまいこと左右移動とか、アクセルブレーキを使って、うまいこと勝ちください。コインは使って、機体を解放することができます。で、あと、パワーアップアイテムみたいなものも、手に入れられますね。今やってるのは、スコアアイテムが勝手に集まるやつですね。スコアアイテム以外のアイテムも集まるかな、確か。で、私はこのゲーム、4時間ぐらいやって、一応全部の要素解放したんですよ、一度。ただ、パソコン買い替えた時にデータは特に移行しなかったので、今、最初からの機体なんですけど。ゲームシステム的には単純です。単純ゆえに、非常にハムです。コインも回収してるな、ちゃんと。非常に単純だから、そういうこと、例えば危なくなったらボム撃ちましょう。で、これでパワーアップアイテムを変える。非常に単純だからこそ、永遠とやり続けちゃうんですよね。あと1回ぐらいやろうかな。隙間時間空いてる、これやろうかなって。で、やられちゃうじゃないですか。で、ハイスコアが取れなくても、コインさえあれば、この画面、ここで、機体を1個ずつアンロックできるんですね。で、上にステータス書いてあるんですよ。さっきのやつが、弾の連射が2個。で、スピード2。で、体力1。体力っていうか、多分バギアだな。が1。ボムが2個。こっちが、バギアなし、ボム1だけど、速度が3になっている。というピーキーな機体ですね。ちょっと泣いた人いるかな。早い、確かに。もうやったの結構前だから忘れちゃってますね。でもやることは結局変わんないんですよ。こんな感じで。で、ロックした機体が使いづらいんだったら、自分の合う機体を変えるっていう感じで。そんな感じでプレイしていくゲームになります。ちなみに壁に当たってもアウトになるので、それは気をつけてください。激突。それでは今回の配信はここまでさせていただきたいと思います。重いな。ここまでのご視聴ありがとうございました。よろしければ高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。バイバイ。痛い。